続きまして静岡スクールの一期一会講座の発表です。講師は研究クラブ公認一期一会インストラクター会津理香先生です。皆さん一期一会というこの楽器ご存知ですか？まだ知っている人がとても少ない楽器ですが、今日は世界一楽に弾き語りができる楽器というところを見ていただきたいです。1曲目は大きな古時計、ある老人の生涯です。この曲は1番が0歳を、2番が20代から30代を、3番が100歳ということです。ですので2番と3番の間に70年分の感想が入るそうです。それではお聴きください。100
もですね、実はこの曲やったんですね。で、2回目なんですけども、おととしのこと覚えてる人、まあちょっといらっしゃらないかもしれませんね。リベンジなんですけども、感想がついやらせていただきました。ありがとうございます。いかがでしょうか。ね、ありがとうございます。さて、いちごいちごという楽器なんですけれども、沖縄三線とギターをチャンプルした楽器ということになってます。構造はギターです。なんでギターみたいな音が出ますけれども、調弦が三線と同じ。詳しくは後ほど2時頃からですね、三線のクラスの皆さんが出演されるので、そちらもよくご覧いただければと思います。で、いちごいちごの場合は、ここに1本貸したらば、あ、綺麗なの出ちゃった。ということでですね、最低限のバランスができる1本指で、シールのところをただ押さえるだけ。世界一簡単なんですよ。さっきはそう見えなかったかもしれないけど。ね、というわけで、1曲ですね、簡単にできる曲をですね、実際にやってみたいと思います。で、いきなりなんですけどね、どうしようかな。今日、何も言ってなかったけど、ちょっとやろうかな、1曲ね。いいかな。すみません、いきなり。ちょっとわざとらしくてごめん。じゃあね、ふるさとやろうか、ふるさと。嘘。海が広いの大きいのをですね、ちょっとですね、一番最低限のですね、バースでやってみたいと思いますのでね。海が広いの大きいな、月が昇る、日が沈む。これを、ですね、歌詞の方は今言ったからね、数字だけ言うので、皆さん、ここにいる皆さんは数字だけ押さえていく形になります。アクセントメントメロディー弾くのかな。ですね、沖縄三線と同じ感じなんで、メロディーも弾けますよ。ということで、ちょっとやってみたいと思います。最初は1ですね。1弾いて1。はい、じゃーん。まだ G だよ。いいかな。ではですね、海が広いのいきます。せーの、1。海は4。広いな、1。
座れば春日の窓から夕月が昇る。家族を